聞かせて。このレンチが私たち、カッターが AV でドライバーは AV 墜落予想地点で、墜落させる方法なんだけど。まさか車のマシンガンで。あれは別のことに使う。あの程度の口径じゃこいつの重装甲は破れない。そこで登場するのがこのクランプ、マイクロ波発電所。これで AV を落とす。マイクロ波発電所。マイクロ波発電所。そう、そこに侵入する。侵入はいいけど、その後は施設で EMP を発生させ AV を落とす。なるほどね。 AV が射程に入ったタイミングで EMP を発生させれば、機内の電子機器類は使い物にならなくなる。それでエンジンも止まるの？エンジンだけじゃなく、操縦、ナビ、通信システム、すべてが停止する。OK、 わかった。出発しましょう。乗って。寒いから早く。侵入か。また多分あれですね、いつも通りの突破方法になるでしょうね。発電所は政府の施設？それとも企業？どっちも一緒よ。政府の裏には必ず企業がいる。喧嘩を売る相手のことくらい知っておきたくて。 B、 周りをよく見なよ。目に映るものは全て企業のものだ。話題を変えましょう。今まで運んだ物の中で一番変わったものは何？ちなみに私は本物のイグアナを運んだことがある。マジで？生きてるやつ？あれどうなったんだろうね。そう、クーラーに入れて仮死状態にして。謎の多い仕事だったけど、報酬はかなり良かった。売ったんだ。ペットにはしなかったんだね。はい、次はそっちの番。これに勝てる？コーカサスの財務副大臣。引き分けってとこかしら。イグアナバース…トランクに入れて。した。負けた。本当に企業が嫌いなのね。なんでまたそう思うの？いや待って、違った。ローグとナッシュ、ラフェもか。その辺にしときなよ。何もかもが気に食わないの？そんな私を味方につけれたあんたはラッキーだね。そうね。もうすぐダムに着く。ちょっと車を止めるよ。すごい雑な運転するな。タレットとつないで調整しよう。あんたもこいつを使えたらそれだけ賞賛が上がるでしょ。タレット、ここに接続して。方法は？パーソナルリンク？当たり前でしょ。端子に気をつけて、ちょっと入れにくいから。つないだ。待って、まずは診断をかけるから。くっそ、エラーが出る。変だな、なんでだろう。ジョニーのせいか。はじめまして、パナム。俺はジョニー。お？こんなクソど田舎で会えるとは光栄だ。でかしたぞ、ビ。あんたのインプラント、ウイルスに感染してるかも。その首のやつ。ウイルス。ああ、独立型のバイオプロセッサーを頭に入れてるの。独立型のバイオプロセッサー、ジョニー。へえ、そうなんだ。パーソナルリンクからデータが逆流することはない。車は安全よ。わかった。ならこのまま続ける。なんだ、びっくりした。ジョニーが会話できるようになったのかと思ったよ。よし、じゃあ始めるよ。ガラクタの山があるでしょ。数発撃ってみて。こっちで調整するから。ああ、ズームはこうか。よし、次は単発でお願い。あ、このゴミとか撃てってこと？他にガラクタある？ちょっと、ぼーっとするのは調整が進んでからにしてくれる？なんだなんだなんだ。オッケー、じゃあ最後は連射してみて。いいね、これでいけるはず。これ楽しそう。なかなか楽しかったでしょ。楽しかった。ソフトウェアが古いみたいね。調整は問題ないけど、ソフトウェアが古い。スキャナーもコントローラーもみんな2世代以上前のものよ。歌舞伎地区ならもっと安くていいのが買えると思うけど、
探してあげようか。ありがたいけど、もう調整は終わったから必要ないでしょ。で、発電所はどこにあるの？すぐにわかるよ。まずは発電所がよく見える場所に行こう。周辺を偵察しておかないと。なるほど。ドンパチしてるぞ。企業の発電所に侵入し、企業の AV を襲い、企業の人間を誘拐か。何なのよ、企業企業って文句でもあるの？お前を見てたら思い出したのさ。50年前の俺と一緒だ。俺みてえなカリスマ性と立派な一物はないが、お前と案外うまくやってけるかもな。この共同生活が何か影響を及ぼしてるとか。お前はな、自分で思ってるより俺と似てんだよ。逆も言えるんじゃない？そっちが私に似てきたのかも。んなわけあるかよ。ジョニー、女の子になっちゃうぞ。なっちゃうぞ。着いた。問題なさそう。パトロールもいないし、乗り上げたよ。辺りは無人だね。あのでかいのが集積ユニット、あとアンテナがあるでしょ。軌道衛星から送られた電磁波をアンテナがキャッチして、それを電力に変換してるんだ。へえー、すごいね。え、あのソーラーパネルみたいなのが全部それ？すごい数のアンテナがハイウェイに並んでる。うん、アンテナは全部がリンクしてるから、集積ユニットを破壊するだけで連鎖反応が起きる。あの一つ一つがそれぞれ EMP を放出するってわけ。 AV はクモの巣に飛び込むハエ同然さ。私たちはタイミングよくパルスを発生させるだけでいい。なるほどね。私は起爆用のバイパスをセットするから、あんたはシステムをオーバーロードさせて。いっそのこと発電所を丸ごと爆破すればよくない？それは無理。爆発が起きたら各アンテナの自動停止プロトコルが働いちゃうから。プロトコルを書き換えるのは時間がかかりすぎるし足がつく。爆破はまた別の機会にね。システムをオーバーロードね。面白そうじゃない。で、別に難しいことをやるわけじゃないのよね。簡単だよ。片っ端からケーキの数値を上げるだけ。加減はいらないのね。了解。そのハンドルすごいな。なんか F1 のハンドルみたい。で、次は？あとは AV が予定通りに離陸することを願って待つだけ。わかった。じゃあ出発するよ。こういうのには慣れてるの？一人で AV を落としたことはないけど。どうして？ノーマット。クランにいた頃はこういう仕事もあったんじゃないの？いや、奪われた AV をコンボイから取り返したことはあるけど、今回の件はリスクが段違いだ。恋しくないの？何？こういう仕事が？クランのこと思い出したりは？そういうあんたはどうなのよ。あんたもクランを離れたんでしょ？クランに戻ってもいいかもって考えることはある。それで？出た理由を思い出して終わり。うん、わかる気がするよ。ジョニー、ずっと乗ってんのやめてくんないかな。何なんだこいつは。スキップ。OK、もうすぐ到着だ。最後にもう一回、侵入したらシステムをいじって脱出する。 OK、 OK。 しっかり捕まってて、このまま突っ込むから。行くよ。 OK、 わかった。何を打てばいいんだ？ドローンだ。私に任せて。撃たれる前に早く。こんなところで終わったの？今のところは。急ごう。おう、制御盤を探して。 OK、 私は起爆装置を接続するから。
あれ？これなんか失敗してる？深呼吸。ちょっとパナム、やりすぎたんじゃない？なんか画面がビリビリ。まるでクリスマスツリーみたいだ。それどころじゃない。やりすぎ感は否めないけどね。よし、じゃあ巻き込まれる前に脱出しよう。すごい軌道だなこの車。B、チップがおかしい。さっさとここから離れるぞ。何焦ってんのよ。別にもう少しここに残ってピクニックとシャレ込んだって構わないでしょ。言ってる場合じゃねえ。次のクラッタ。うわ、ジョニー大丈夫か。ジョニー、ジョニー、たく大丈夫か。なんとか無事だ。大丈夫だ、大丈夫。なんてことない。こんなもん、とにかくとっととずらかるぞ。完璧とはいかなかったけど、まずまずの出来だね。起爆装置は壊れてない？うん、大丈夫。信号もちゃんと受信できてるみたい。行きましょう。私たちまでパルスに巻き込まれちゃ元も子もない。あの崖まで行けばアンテナを全て見渡せるはず。あそこで待機しよう。わかった。はい。いかにも起爆装置って感じのボタンだ。ああ、こういうの一回でいいから押してみたいな。大丈夫、こっちで見張ってるから。私が合図をしたらパルスを放出させて、そうしたらハエみたいに落ちるはず。それはそうと。何？私たちはこれからカンタオのバカ高い AV を墜落させるわけだけど、うん、今どんな気分？ワクワクする。本番が待ち遠しい。いいね、そう来なくちゃ。このスイッチ押したい。気づいたんだけど。何？ここは静かね。街の騒音や人の話し声、匂いすら何もない。久しぶりに本当の静寂を感じる。うん？でも匂いはするでしょ。コヨーテの獣臭。嫌でも気づく。あんたの車の芳香剤かと思ってた。はは。うるさいよ。 AV に集中した方がいい。見逃さないようにね。 AV に集中。どこから？あ、飛んできた。違うか。来た、パシフィカの方から。あ、やっぱあれ。よし、準備はいい？パシフィカの方がわかんないんだけど。あ、これか。来い、今だ。ドカン、一丁上がりね。あれか。あれ、なんで？最悪ね。やった、落ちた。パナム、エンジンがまだ動いてる。このままじゃ逃げられちゃう。逃がすもんか。早く追いかけないと。私に任せて。パナム、何してるのよ。おお、何チューも持ってるんだ。トップアタック。コード見たか。コードが落ちてる。大成功ね。よし、行こう。やった。今のを食らって飛び続けるのは無理でしょ。きっと落ちてくるはず。確認したか。あんま、正体不明の AV、 コードが下がってる。ミッチェル、スコーピオン、なんであいつが。発電機の調整はもう終わる。追跡しろ、俺もすぐに行く。ミッチェ、バッテリーの問題だ。スコーピオン、パナムだ。その AV には近づくな。繰り返す、AV に近づくな。今向かってる。先にパーティーを始めた。どういうことだ。あんたの AV なんだって。私が行くまで。いや、とにかく逃げて。きっと製造者がいるか確認するつもりなんだ。相手は企業なのに。パルスの影響でこっちの声は聞こえてない。やばいやばい、巻き込んじゃう。レーダーに反応が3つ。ドローン、そう、来るよ。足止めをする気だ。そうはさせるか。ミッチとスコーピオンのとこまで行くんだ。
うわーこれ狙いづら。頼む、問題発生よ。弾が出ない。そうでしょ、こんな時に。すぐ直す、捕まってて、自動操縦にするから。さあ、ジャムってる。敵が迫ってるって、頼む。分かってる。ダッチ、開かなきゃ開かない。ちょっと待って。あっ、おいおいおい、大丈夫、気にしないで。 OK、 これで持つ。少なくともしばらくは。了解、任せて。大丈夫なのか。危ない。あれは撃たない方がいいのかな。始まったぞ。銃声が聞こえたでしょ。あいつらに何かあったんだ。確かめに行きましょう。墜落現場が見えた。でもスコーピオンとミッチはいない。古そうだけど、いいか。それで良くなるの。 B、 ドローンに接続して周辺をスキャンして状況を確かめないと。分かった、パナムにも映像をつなげる。了解。 B、 もしアルデカルドスがミッチとスコーピオンが連中にやられてたら、私どうしたら。大丈夫、接続完了、始めるよ。ずっと打つスキャナー、ズームアウト、ズームインが出てるんだけど。戦闘用ドローン、防衛システムが起動してる。一帯が制圧されてる。応援を待つ気だ。くそ。二人はどこだ。ビー、まずいよこれ。見張りは5人いる。あ、いた。嘘、そんな。スコーピオン、ミッチはどこだ。これがスコーピオンで、アルデカルドスのみんな死んでる。ミッチがいない。もし。大丈夫よ、まだ決まったわけじゃない。こう、クソ野郎ども。いた。ミッチ生きてたんだ。ランチャーを配備してる。これじゃ下手に近づけない。無力化できないの。あそこまでたどり着ければね。通信さえ乱れなきゃ二人に警告できたのに。全部私のせいだ。あいつらもあいつらで、なんで AV を追いかけたりしたんだ。ミッチがいたってことはスコーピオンも捕まってる可能性が高い。助けに行きましょう。まだ生きてるなら、ね、きっと生きてる。大丈夫よ。あのランチャーがある限り近づけそうにない。怪我人はじっとしてて。バカ言わないで。こんなのかすり傷だ。さあランチャーを片付けよう。私が。ダメよ、車にいて。一緒に来られても足手まといよ。ふざけないで。
あいつらは私の仲間なんだよ。あんたを片付けたら知らせる。アナムの力はその後に借りたいの。それでいいでしょ。わかったよ。ミッチのライフルがあるから私はここから援護する。よろしく。ありがとう。じゃあ行ってくる。右下のやつが消えない。こそこそこそ。お、なんかバレそう。お、危ない。こっそり行けるか？あのロボットにさ、あっ！もうびっくりした。対象を捜索します。直ちに投降してください。テイクダウンできるのかこれ。直ちに投降してください。あははは、見つかった。うわ、これ弱っ。方を狙うと頭に当たるのか。なるほど。もろいな。ちゃんと拾わないとね。今ので当たるんだ。外したと思った。見えないな。お、なんだ。タレットを破壊する。タレットってどれだ。見えないぞ。パレットってもしかしてここにあるのかな。なんか光が変な石から出てるよね。どうやって壊せるのかわかんない。近づいてみよう。これか。ダメージが通らないな。どうしたもんだ。登る。あれ、落とされちゃった。スキャンでなんとかできんのかな。わからん。なんだこれ、わからん。なんかおかしくなってるような気もするけど。うん、なんかどっかから入り込むのかな。
なんだろう、分かんなかった。タグもつけられないしな。お、あ、バレた。これマジでわかんない。どうしたらいいんだ。これか。終わったよ。ああ、なるほどね。撃っても撃っても反応しないわけだ。ああ、よかった。全員が生きてここから帰りたいはずよ。すでに応援を呼んでる。最後のチャンスよ。ここで死ぬことはない。話をしましょう。信用できるか。花む、撃ち割れ。いい、私たちの狙いはあんたじゃない。乗客の居場所を教えてくれるだけでいい。 どこに連れて行ったか知らないんだ。知らない。嘘だね。それとも言いたくないだけ。通信を復旧させ、仲間に聞いてやってもいい。だがそのためには。あのカウボーイを覚えてるだろ。黙ってろ。花む、大丈夫？かすり傷さ。このお化け野郎。撃たれたのか。待て、すぐに手当てして。なんてことないよ、行こう。逃げることもできなかった。すぐに体勢を立て直してロケット弾を浴びせてきたんだ。みんな死んじまったよ。みんな？スコーピオンはここにいないの？ミッチ、ミッチ、あいつは無事なんだろ？すまない、間に合わなかったんだ。嘘だ、嘘だ、確かなの？そんな。スコーピオンや他の仲間のこと、間に合わなくて残念だった。みんな最高の奴らだった。どうしてこんなところで。私が止めてれば。俺も止めようとした。あいつはどうせ聞かなかっただろう。そういうやつだ。あの頑固野郎。ここにいるってことはお前も AV を追ってたんだろ。で、何が目的だったんだ。この AV に乗ってた男に用があるの。何か見てない？何でもいいの。やつらが連れてったよ、俺らの車でな。どこへ。西に向かった。少人数の部隊で護衛してる。本部に連絡しようとしてるのね。連中に EMP を使ったのはお前らなのか。ええ、あんたたちに警告しようとしたけど繋がらなくて。ミッチたちの車を奪ったならタイヤの跡を追えるかも。パナム、こんな時に悪いけどヘルマンを追わないと。あ、選択肢間違えた。協力してくれるって約束はまだ有効？当たり前でしょ。ミッチ、敵を取ってやるから。絶対に行けよ。仲間を呼んでここを片付ける。念のため私の車を置いてく。機銃はたまにジャムるから注意して。私たちはバイクで行く。分かった。当然ながらカンタオも AV を探しに来るだろう。急いだ方がいい。パナム。何？ソートンを取りに戻ってこいよ。約束する。行こう。じきに奴らの救助隊が来る。そうだね。行くよ。あまり遠くに行ってないといいけど。すぐに分かる。タイヤの跡がある。追跡しよう。ここを通ったようなようにね。タイヤの跡を追っていこう。
タイヤの跡？バイクに乗る。これか？ナビがやばい。気をつけて、バーの裏にスナイパーがいる。滑走路に何人か残して、残りはヘルマンと言ったってこと。さっきの動画突破でよかったのか。大丈夫、きっとすぐに来る。なんで？ん？いつもこうだ。その山から抜け出したと思ったら、もっとで丘を越えて古いガソリンスタンドに向かってきた。ヘルマンはきっとそこに拘束されてる。ちなんだけどね。これ無視していいのかな。もしかしたら道路沿いにしかナビしてくれない。さすがに。あいつからやるか。射程外か。うわー、ダメか。遮蔽になってなかった。ふう。
OK、援護は待つ。これどっちで狙えばいいの？こっち？違うよね。何なんだこの青い照準は。侵入した。ヘルマンは絶対ここにいるはず。直ちに降伏しろ。使いづらいな。これ楽しいな。でもあんまり威力ないね。なんか外からガッツンガッツン撃たれてる。無駄だ。誰かいるぞ。武器屋。どこにいるんだ？撃つな。武器は持ってない。ここで何してるの？俺はここのオーナー、マーティーだ。それは失敬。コーパの野郎ども、急に現れて、あるものすべてを奪った挙句、俺をここに閉じ込めやがった。ずいぶん冷静なのね。慣れてるだけさ。チリがいくら魔王が最終的には収まるもんだ。あとは誇りを払って仕事に戻るだけさ。連中は民間人の男を一緒に連れてたはず。見なかった？ああ、目はついてるからな。どこにいるかわかる？ガレージの上に部屋がある。そこじゃねえかな。どうも。しばらくそこでじっとしてた方がいい。そのつもりだよ。ヘルマンの居場所が分かった。今から向かう。 OK、 援護は任せて。随分冷静なのね。慣れてる。チリ
さてさて、ヘルマン。誰の使いだ。落ち着いて、話がしたいだけよ。よりのばあらさかに、私を連れ戻すよう言われたのか。情けねえ野郎だ。今にもちびって逃げ出すんじゃねえか。さっさと黙らせてやれ。そういうお前だって別に好きじゃねえだろ。この野郎、お前を荒坂の近くだと勘違いしてやがった、うん、殴る。悪く思わないで。こっちは誰。ヘルマンを捕まえたら竹村に知らせるはずだったろ。ええ、すぐに連絡する。